皆さんこんにちは、山中千です。今日はですね、まあこの暑い東京、日本でですね、まあアメリカから前回も戻りまして、つい2週間前ですね、最初の収録をミルウォーキーのね、共和党党大会の話を主にさせていただきた、だと思います。非常に今日トランプのあの銃撃暗殺未遂があって数日後でしたから、それを私ミルウォーキーで実際生のトランプさんのスピーチを聞いて、ああ、これすごいな。完全に共和党はトランプ一色で団結をしたなと。これ印象でした。それは間違いない。ただ、すぐその後に結局、バイデンが降りたわけですよね。そしてこれはもういろんな周囲から分かっているのは、降ろされたと。最後まで彼は頑固じいさんというかね、もう猛襲というか老襲というかね、もうやっぱりあれだけ権力の一番世界最大の権力者になった、降りたくなかった、特に奥さんがね、最後までジル・バイデンという、まあ、兄弟の、バイデンの兄弟の妹も弟もみんなこんなボケちゃってんだから、もうとにかく早くやめてくれ、やめさせてくれよって言ってんのに、あなたまだできるわよ。お尻叩いてね、日本語で何て言うんですか、鬼嫁って言うんですか、こういうの。すごいよね。こういう人がいちゃ、バイデンも簡単にやめたくたってやめられなかったと思うんだけど、まあまあ、いずれにせよ、だからね、もう最後は前ちょっとお話したと思いますが、ナンシー・ペロシ。元下院議長、オバマもそうです、チャック・ペロシ、この辺の一番実力者、特にナンシー・ペロシが最後にはやめない、やめたくないって言ってるから、バイデンが、バイデン、ジョー、やめ方にも2つあるんだよと、ハードウェイとイージーウェイなんだよと。イージーウェイっていうね、これだから、ね、この言い方、ハードウェイ、イージーウェイですね、これね、マフィアの言葉らしいですね。うん、例えばこの殺す前に相手に、お前はひどい死に方をしたいか、ちょっと優しい死に方したいかみたいなね。つまりひどいっていうのはもう拷問の末殺しちゃう。もう一つの方は、ズドンと乗って一発ね、苦しみなしと。あんたどっちいいのって聞いたっつうんですよ。これも漏れてきてるんですよ、いろんなとこからね。バイデンしょうがなくて分かったと。じゃあやめますと。いうことになっちゃった。まあ、いずれにせよ、それまでろくな何のいい報道も何も4年間なかったカマラ・ハリスという副大統領が突然にこれに首すり替えるということでね、つまりそれぐらい、まあバイデンじゃ戦えないっていう声がずっとこの半年1年近く民主党の、同じ民主党の中から声が上がってて、それで上層部へ突き上げ切ったわけですよ。このペロシだとかね、まあオバマとかね、この一番力持ってますから。そういうことで、最終的に彼が辞めたということでの、ああよかった。これで、なんと我々は副大統領が黒人で女性で、ね、いいぞと、若くて。まあ若いったってもう60になりますからね、若くはないんだけど、バイデンから比べたらもう20歳以上若い。ワン、ツー、スリー揃っちゃったわけですよ。そしてメディアのキャンペーン、日本語でこういう言葉あるそうですね、メディアジャック、これ起きるんですよ、いつもアメリカでは90数%のメディアは民主党メディアだから、リベラルメディアだから、ジャック簡単なんですよ、彼らもその一味だから、日本と同じ構図は、 NHK は日経だけじゃない、朝日新聞から何から全部一色じゃないですか、報道に関しては、特にこういった欧米の報道はね。まあそういうことでもって、今日はカマラ・ハリスという人の経緯、今まで来た経緯、そして今彼女がぼつぼつと発表し始めましたよね。このね、つい数日前に初めて、つまり彼女が私が出ますよって言った3週間以上前から一度もインタビュー受けてないんですよ。これ普通じゃ考えられません。トランプなんか毎日やってるんだから。
それもいろんなもう彼に敵丸出しで飛んでくるね、そのメディアのど真ん中へ行ってその質問を受けて立ってるわけ。同じことね、バイデンが2020年の大統領選の時ね、ずっとメディアに出ないで隠れてベースメント地下鉄にこも地下室にこもってたんですね。これ同じこと彼女がやってきた。つい 数日前かな、2日ぐらい前にちょっと話しましたけどね、要はね、彼女の場合はバイデンと似てあるとこあるのは、中身がないからプロンプターを読むしかない。そうなるといろんな自在で質問にトランプみたいに答えれないんですね。自分の意見ということで言えないから、特に経済政策とか外交政策、いろんなこと言われてきましたけど、この4年バイデンが副大統領に選んだ、皆さん選んだ経緯ご存知ですか？バイデンは自分が大統領候補に指名を民主党内で取った時に、すぐ自分のランニングメイト副大統領候補は黒人女性から選ぶと言って発表したんです。そしてその通りそれをした。そして彼女は一応その黒人女性というカテゴリーには入るということでね、まあ、ちょっと疑問符はつくんですけどね、インド系アメリカ人、これが彼女がそれまで選挙では言っていた自分のプロファイルでしたから、そういうことある。ただね、彼女がどういう立場かということがこの数日来出てきました。まあ、予想されているとはいえ非常にラディカル、共産主義と言っていいほどの政策をはっきり打ち出しています。一つはこれ、ね、プライスコントロールとかプライスゲージガウジングっていうんだけど、簡単に言いますとね、物価統制です、価格統制です。つまり様々な食品だとか家賃だとかの値段を政府が規制して止めて勝手につけると、要は民間で自由に商売の人たちが値段をつけますよね、当然ながらね、需要とね、供給の間で決まるわけだから、経済の原則はこれは自由主義マーケットの基本ですけど、彼女ははっきりもうそれはそうしないよと、もうアメリカはここまで来たのかって感じがします。バイデン政権でずっと進んでました。その前トランプ一気飛んで、その前のオバマでも 8年でかなりこの傾向は、社会主義政権のような傾向は強まっていたんですが、彼女は大統領になる前が、私はもうそれやるって発表しちゃってるわけだけど、これはね、民主党内の中の民主党のさまざまなエコノミスト、ハーバードのエコノミストがいますが、ちょっとこれはこんなこと言っちゃいけませんよと。これソビエトユニオンですから、皆さんソ連ってね、年配ってある程度のね、私が年だったらもうみんな知ってると思うけど、ソビエト全盛期ってのは70年代とかね、60年代70年代ね、一応ソビエト連邦が崩壊するあの89年ぐらいですか、その前までは、まあ、最後の数年はガタガタだったんだけど、要はね、全部は価格統制、政府が決めるわけですよ、値段もね。で、なんぼ働こうが働かまいが、労働者は同じ給料もらいますから、そうすると働かないってことになっちゃうんですよ、人間っていうのは当たり前だけど、やってもやらなくても同じだけもらえると。まあ、これ日本、まあ、どっちかっていうと日本の役人もね、官僚とかや役人も似てあるとかある、うん、同じですよ、ここら辺は同じなんだけど、まあ、それがそうじゃなくて全経済にそれをやると。例えばそうなった時に、さまざまな、要はこの例えばね、値段をこの抑制するとか、あるいは値段をこの政府がある程度このコントロールするった時にね、ベネズエラとかいろんなところで、ソビエトでも何が起きたかっていうとね、物の取り合いが起きるんですよ。物資が足りなくなる、あのいわゆる物価統制が起きるとね、今のうちに買い占めちゃおうってことになるから、そうしますよね、パン一斤買うために朝から晩まで並ぶんですよ。これがロシアソビエトだとか、あるいはベネズエラだとか、こういった共産国で頻繁に起きてたことなんですよ。だけどこんなことはこのおばちゃん何にも頭の中ないわけ。とにかく、ね、国民が一番なんか喜びそうなことを言えばいいんだと。バイデンと同じですよ。うん。
大学の学費ローンね、全部ただ免除しますとかね、それはものすごい数の人たちがいて、確かに2万ドル3万ドル、医学部の学生10万ドル20万ドルのローンを抱えてるんですよ。3000万円のローンですよ。まあ、医者になったら返せる、何十年かかってねってなるけど、私の、まあ、空手の弟子なんかでも医学部の学生いてね、もう1000万以上ローン抱えてますけど、大変ですよ。10万ドルって今1500万でしょ。そうしますとね、そういったことを偏在いらないよって、これ社会主義的いわゆる政策なんですよ。普通一般人喜ぶかと思うと、それもそうでもないんですよ。だってやっぱりね、大学卒業しない人も多いから、そしてそういう人たちは全然事務所と関係ないのに、なんで大学行った人たちだけ免除されるんですか。だからこれカマラ・ハリスさんがこっちをもうどんどん今言ってるわけ、そしてただね、今非常にハニムーンっていう、ハニムーンつまりこの新しい顔に変わったということで、民主党メディア提灯持ち軍団は一生懸命、このカマラ・ハリスとは素晴らしい黒人の女性のアメリカ初の大統領候補である、ね、ちょっとここで最初のパネルをね、ペンシルベニア州という7つの要はスイングステートの中で、カマラ・ハリスのこのトランプの支持率統計、トランプが 44%、 カマラ・ハリス 43% です。今ね、東京ものの統計によるとペンシルベニアでもハリスが 1,2 ポイント上回ったり、いわゆる7つの州です、一番重要なペンシルベニア、ね、ミシガン州、それからミネソタ州とかね、アリゾナ、ネバダ、こういったとこですね。ここの中ね、ほぼ拮抗してます。今前のバイデン・トランプの時はね、トランプが 3% ぐらいこのスイングステートで上回ってたんですよ。現在ほぼ同じか逆転してるというところまで来ているんですが、これが今の行われているハネムーンの間です。ちょっとこのカマラ・ハリスの勢いが落ちてきたっていうのが今ここ1日2日出てきてますよね。やっぱ作り物ですから、作られてるからね。ヒラリーの時もかなりそういうのあったんですよ。ヒラリーでヒラリー一色だったでしょ。皆さん2016年の選挙覚えてますか。あれアメリカで全く同じ気象の報道が続いて、それを日本はただ訳してるだけだから、ヒラリー以外勝つやついない人いないでしょうと、トランプなんてあんなね、全然ビジネスマンの経験しかない人間がやれるわけない、ずっと言ってたわけだ。現実は違った。僕アメリカ行って2016年ずっと見てましたから。そして今回もカマラ・ハリス、ハリス、ハリス言ってるけど、僕はねアメリカで長く勝負やってます。カリフォルニアでももうたくさんの人、今までまあ主に中小企業のねオーナーが多いんですよ。私のお仲のいい人たちはね、僕と同じような、中には僕より一世代上のね70代の長くカリフォルニアでロサンゼルスで勝負やってきて、カマラ・ハリスのこともよく知ってます。彼女はサンフランシスコというカリフォルニアでも最もリベラルな街のその地方検事から、そして彼女がどのように成り上がったか、当時の黒人、サンフランシスコの黒人市長のね、まあいわゆる色仕掛けで不倫でその地位を取った、そしてその後に2020年の大統領選挙に彼女は立候補した。その中で、今でも有名なのはトゥルシー・ガバードっていうくらい非常に優秀な女性の当時の民主党の下院議員、何期かもうやってたその人と、もう何者ね、予備選の候補者の中でディベートをして、コテンパンに彼女はカマラ・ハリスはやられた。つまり彼女が地方検事をやってた時代に非常に変な不公平な人種によるね、まあ人種によるっていうか、まあかなり黒人の軽犯罪のマリファナとかをねやったぐらい程度の人をね、もう数百人単位で刑務所放り込んじゃったりとかね、さまざまなそういったことをやっていたことに関してね、全く反論できなかったんですね。まあこれちょっと余談になりますけど、このトゥルシー・ガバートという優秀な女性を今回トランプさんはディベートコーチとしてね、この次カマラ・ハリスとやる時のディベートコーチとして雇いましたね。雇ったっていうか、まあ呼んでね、マル・ア・ラーゴっていうところで
一緒にいろんな話してるんですね。まあ、そんなこともありましてね、非常に今このカマラ・ハリスっていう人への彼女の非常にラディカルな経済政策、非常にこの共産主義体制のような経済政策、そしてどっちかっていうとね、もうはっきり言ってあんまり政策がないんですよ、この人は。なんていうの、一言ワンフレーズキャンペーンなんです。フリーダムフリーダムとかね、まあ、小泉進一郎、陣一郎と同じですよ。自民党ぶっ壊せ、こればかりだったでしょ。郵政民営化に反対か賛成か、これだったでしょ。一番わかりやすいんですよ。これに騙されるんですよ、大半の人は。同じやり方で、中身ない人これやると一番いいわけ。だからトランプは全く逆ですね。全くこの相手の挑発にこういったことは乗らないで、政策で進めていく。だから相手が黒人であるとか、相手が女性であるとか、女性だから女性に入れなきゃいけないとかね、ヒラリーの時も言ってたんですよ。だけどあれだけ女性に嫌われてたっていうことがね、ヒラリーの時も全く日本では報道がなかった。ずっと私言ってましたし、私の周りの女性たちはそういうふうに言ってた。まあこれはそこ入ってなかったんでね、また後半でお話ししたいと思います。どうもありがとうございます。